会してほしいんだって。てかなんで待ち合わせ場所時計台の上？なんでなんだろうね。お待たせしてすまない。僕はエージェントピーリーだ。待ってました。早速調査内容を説明する。時間がないんだ。オッケー。何を調べればいいの？この前のアップデでスパイダーマンのミシックが複数持てるようになったという噂がある。え、マジ？ああ、だからそれを明らかにしてほしい。わかった。あとスパイダーマンのミシックを拾い直すと使える回数が変わるようになったみたいなんだ。だからそれも本当かどうか調査してほしい。オッケー、僕に任せて。よろしく頼んだ。ということで今回もフォートナイトやっていきたいと思うんですけども、皆さん知ってましたか？スパイダーマンのミシックアイテム複数持てること。自分はさっき知りました。なので早速動画にしたんですが、本当に複数持てるんでしょうか？今から調査に行きたいと思います。あのなんか印があるんよな。そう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 、まずこれ1個ゲットします。はい、1個目ゲット。ちょ、ミニポ飲んどこ。一応そらやし、敵は大丈夫。2個目が確かな、ここら辺にあったんよな。もしこれ取れたらマジで熱い。さあどうなんですか？おお、すげえ。2個。ちょっとラマもおるやん。開けたいけどラマ武器ないし開けれません。そして3個目確かここら辺にあったはず。ほらね、でも届きませんね。え、でもやばない？普通にとりあえず2個持てたし、ってことはもう全部これ持てるってことやん。あ、届けやん。オッケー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 。よし、これですげえ3個も持てる。やばい、3個もいるんか知らんけど。えぐ、普通に。でもやばない？それは本当だったようです。アップデートでスパイダーマンのそのミシックアイテムが複数持てるようになってますね。これえぐい。これ多分マックス5個まで持てるな。でもその分武器とか持てんと思うけど、8540400やで。400回使えるんやね。もし5個持ったら攻撃はまあツルハシしかできんけど、素早さ星5、攻撃力1、あとはあ、そうや、なんかあれ交換できるみたいなあったけど、それでも普通にあるやな。これ落ちとるとするやん。で拾ったら使える数が入れ替わるってことですね。ああ、そういうことか。これあれやな、一回使ってクールタイム入ったら他のやつも全部クールタイム入るから、結局切り替えて使えんのやな、すぐに。スパイダーマンのミシックってことは複数持つ意味あんまなくない？てかチルデッドでスパイダーマンってめっちゃいい。ビルがいっぱいあるから建物がすごい使いやすい。スパイダーマン、おお、竜巻、新しい要素いっぱい出会っとるな今日。あと恐竜だけ出会いたいな。恐竜、ティルデッドも行ったし、スパイダーマンも確認したし、竜巻も見たし、恐竜はどこだ恐竜。いやでもなんか雪やし恐竜降りそうにないな、ここら辺雪やから。寒いところなんか嫌そうじゃない恐竜。俺がもし恐竜やったらこんな寒いとここうへんもん。キッドの秘密基地発見しました。ここでパンチパンチしてキッドが鍛えてるみたいです。そしてここで休憩するらしいですね、ちょっとトレーニングに疲れたら。そしてここに座ってキッドは彼女の花とラブラブしてるみたいです、たまに。マジかキッド。今一瞬回復のやつかと思ったら HP のくっつけ爆弾やった。似てない、なんか長いから。休息しよう。残り敵の数5人。とりあえず寝ます。腹が減っては戦ができぬ、寝ないと戦ができぬ。いや関係ないよ。そうですかキッド。てかデッドプールのおまるじゃないあれ。キッド使え。これめっちゃ懐かしくない？これデッドプールのおまるやんな。これなんか昔あのクエストであった気がするぞ。あれはあれ集めろみたいな、なんか何やったっけな、なんかそういうのあったよな前。懐かしい、デッドプールの丸。なんであるん。さあ残り3人か。ここまで来たらビクロイしたいところですね。キッド選手頑張ってくださいよ。よし、もうちょい。
よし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 、ナイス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 、ということで回復しましょう、キッド戦士ちゃん。